ようみんなこれ過去の世に乗り越えてきましたねこれ。ちょっと待って、見たっすか？見た？もう一回見てね。もう一回ちゃんと普通でボケなしね、ボケなし。あ、いけるかも。いや、ちょっと待って。だからもういいいいよもう何でもいいから、何でもいいから、このくだりはもうねえねん、もうええね5回もやってる。もうやってんねん。繰り返すぐらいあたりすごないですか？このおもんなさそうやな、なんか。もうここはもうこすらへんから、あんまり。もう分かった。チェリコリ TV えぐいて